Yo, what's up everyone? It is I, Black Negation. And for this video, we'll be going through the story quest for Hu Tao titled Papilio Charontis. I would assume that's pronounced Charontis because of Charon, the ferryman of the underworld. Makes sense with Hu Tao being a guide to the dead and all that. And fun fact, Rie Takahashi, the Japanese VA for Hu Tao, is also the VA for famous characters such as Emilia from ReZero, Megumin from Konosuba, and Mash Kirialite from Fate Grand Order. If that doesn't make you want to pull for her, I don't know what will. I can't because... Please don't bait me. Yeah. But anyway, if you enjoy watching my content, please like and subscribe. It helps me a lot and you'll be notified when new uploads come out. Enjoy the video. She's gonna scare us, isn't she? Yeah, you're totally scared. Didn't you say you weren't scared? He's an undertaker. Okay. I came from beyond the heavens. Sounds more dramatic. But you are kind of terrifying. Yeah, he's not convinced, is he? He works for a funeral parlor. Why is he so scared? Are we gonna follow him? Oh, is that Hu Tao? I think that's her. Man, I'm hearing Emilia and and Megumin here. そうだぞ。幽霊じゃないって言ってるだろ。なんで信じないんだよ。でもお客さんっていうのもなんか違うけど。クライアント。ごめんね。彼はうちの新人のもう初めて葬儀をやるもんだから少し神経質になってるみたい。 Oh, that explains it. 葬儀。ああ、勝利が家系をやってる王城堂も確かそういうのを専門にしてたよな。あれ?勝利さんを知ってるんだ。じゃあ話が早いね。私はフータオ。王城堂の道主。主な役割は、生と死に関わることをちょっとね。Trifling matters, huh? でも、私はこの仕事を気に入ってるの。もし王城堂にしてほしいことがあったら、何でも言って。I don't think we fall into the client category. そうだぞ。それに王城堂に頼みたいことがあったとしても、こんな偏僻なとこまで来ないだろう。まあ、商売上のお客さんじゃなくても、この世に生まれてきた時点でみんな私のお客さんだから。Bruh. 今はそうじゃなくても、いずれ必ず。ね。王城堂は予約サービスも受け付けてるよ。
私たちはあなたにとって最良の選択。How advanced is this? Like years or something? ただし、予約時間は正確にね。じゃないと、いろいろ面倒だから。It's a living nightmare trying to get flowers at short notice, huh? まだ決まりそうにないなら、そう言ってちょうだい。その気になった私が、もし元気なあなたを見たら、絶対にがっかりしちゃうから。I'd hate to see you still alive and kicking when your big day comes. Normally people would be... What? would be glad to see you alive. Stop! Stop! Okay, Paimon's getting creeped out. Is everyone at Wangsheng Funeral Parlor a weirdo? This includes Zhongli. 悪いな。同志は少々癖のある人なんだ。代わりに俺が説明しよう。Unique doesn't really cut it. I don't think unique cuts it, you know? 最近無謀の丘で心霊現象が起きたと聞いて、それを鎮めるためにここで葬儀を行っていたんだ。葬儀自体はうまくいった。同主が言うにはしばらくはもう何も起きないらしい。往生堂、無謀の丘、葬儀。この3つの単語が並べば自然とわかるでしょ。説明する必要はないと思うけど。それに用がないのに無謀の丘に来るなんて、あなたたちこそ普通じゃないと思うよ。普通に対する認識がすごいずれてないか。 I'm here on an adventure. I usually get those pyro artifacts. It's always a defense hourglass. 冒険。ああ、見たところ冒険者協会の一員かな。お客さんはお客さんでも珍しい桃球の客人だったか。桃球？なんだそれ。お客さんの重要度を決める度合いだよ。こう、桃、竹、木の4つ。上に行けば行くほど親身に接する。 I have a feeling this is like a tier list for people likely to die. そんなこと初めて聞きましたけど。だって今日決めたことだから別に驚くことないでしょ。OK。 考えてもみて。冒険者は毎日険しい山々を越え、秘境を探索し、数々の戦闘をくぐり抜ける。危険でいっぱいでしょ。こういうお客さんには常に関心を持っておいた方が、そちらにとってもこちらにとってもいいことじゃない。charming。 まさかそんな風に思うなんてね。こういうところに来る冒険者はそんなの気にしないって思ってたのに。そうだ、一つお願いできるかな。最近冒険者協会と商談をしてるんだけど、あなたが往生堂の仲介役になってくれたら、いろいろと融通が効くと思うの。What's in it for me? 何か欲しいものとかある？もしくは手伝って欲しいこととか。あ、オイラたち人探しをしてるんだ。いろんな人に聞いたんだけど手がかりがなくて。それなら私に任せて。あなたたちが聞けない人でも私なら聞けるからね。だから私と取引しておくとお得だよ。さあ行こう友よ。リーユエコーに戻って商売の話をしに。いつから友になったんだよ。往生堂、聞けない人。もしかしてそれってこの世の人じゃないんじゃ。 Probably。 なんか変わったやつだな。 Yep, very weird and yet very charming. I still wish I could pull her. あら？またあなた？そちらの商売には興味がないと言ったはずだけど。I have a feeling the kind of cooperation involves people dying. まあまあ、そうすぐ結論付けないでくださいよ。見てください。あなたたち冒険者協会の中には、私のことを深く認めてくれている人もいるんですから。I have to agree. 前回、そちらと話し合った後に、もっとお得なプランを作ったんです。例えば、往生堂は冒険者協会からの要請を優先的に処理するっていうのはどうでしょう。さらに、最初のお客さんには特製の箱を100個おまけしてあげます。あとあと、
現場回収サービスもつけちゃいますよ。一部の危険な地域は追加料金を取りますけど、リーユエのほとんどの地域をカバーしてます。あ、安心してください、とーっても安いですから。オーメン、その私の考えを全く分かってないよね。 She's very shrewd though。 分かってますって、お金の話でしょ。けど私たち王城堂が出してる条件は十分魅力的なものだと思いますよ。 I mean it is a good deal. I'm just not sure Lan is comfortable with, you know, dealing with death like this. ほら、外での冒険には危険がつきものじゃないですか。雨が降り出す前に戸や窓の修繕を行うって言うでしょ。つまりそういうことです。Okay, for this one, she kind of sounds like one of those, what do you call those? Those insurance agents, the persistent ones. They mend the roof before it rains. そんなものを事前に準備しとくなんて聞いたことないけど。それに準備するって言うなら、冒険を安全に進めるためのものを備えるべきだと思うけど。これ以上は時間の無駄みたいね。私も忙しいの。ちょっと待ってください。 じゃあもう一つサービスしちゃいます。利用客が一度に10人いたら3割引きってどうですか。 10 dead people。 どうしゅう、もうやめましょう。これ以上やるとまた戦艦軍が来ますよ。見たところ王城堂のサービスを売りつけてるみたいだな。 I side with Lan。 はあ、一旦王城堂に帰るしかないか。こんなチャンスを棒に振るなんて、後になって困るのはあの人たちなの。現実から目を背けてどうするんだろう。遅かれ早かれいずれやってくることなのにね。はあ、こうなったらいつもの手段を使うしかないか。もうあなたに任せてた広告はできた？いや、すみません、まだ半分しかできてないです。でもこんなおかしな宣伝のやり方本当に役に立ちます？絶対に効果があるから安心して。これは王城堂に代々伝わる方法なんだから。まず必要としているお客さんが王城堂の門前に置かれた何も書かれていない木札を手に取り、そこに依頼内容を書いた後、門の隙間から島内へと入れる。その内容を見た私が不法だろうと仮装だろうと葬儀だろうとお客さんの要望通り満足させる。まあ面倒な方法ではあるよ。あっちこっち走り回ることにもなるし。けど一度にまとめて焼ければ。Burn him by the batch, dude. Come on. そうじゃありません、道主。俺が言ってるのは、木札の役割じゃなくて、その木札に広告らしき文言が一切ないことです。Special offer. いい？商売っていうのは時代に沿って変えていくものなの。王城堂だってそう。もし客層を広げずに過ごしてたら、どんどん顧客を減らすことになっちゃう。業務先を開拓していくのもとても大事な仕事よ。私が同志になってからは王城堂のためにいろいろな方法を試してきたんだから。過去には他のお店と同じようにチラシを貼ったこともあるけど、戦艦軍にきれいさっぱり剥がされちゃってね。臨死一日体験を開催しても誰も来なかったし。当たり前だろう。It is a funeral parlor, so...最後の最後でやっぱり代々伝わる方法が一番いいって気づいたの。これこそが歴代同士の知恵ってやつだね。今はいろんなところに話を持ちかけて提携先を探してる途中ってわけ。さっきの冒険者協会のようにね。つまり業務開拓を行ってるの。別の方法がいいなら木札に一個買ったらもう一個おまけって言葉を書くとかどう？Okay, so those cells are actually coupons. Really, buy one, get one free, like a free coffin? What are you buying? That's of course a strong another house. Yep, it's a coffin. You don't have to use it immediately, but it's okay. The treasure chest has confidence in the quality. First, it won't break before you.It won't start deteriorating before you finish doing so.
Oh, no wonder you're on the Millowitz radar. さあ、もう引き続き広告の準備をしてちょうだい。私たちの今後の商売に関わってくるんだから。けど、やっぱり俺。あ、わかった。割引が足りないと思ってるんでしょう。そうでしょう。確かに、冒険者協会は新規のお客さんだから、多めに割引したけど。うん。昔からのお客さんにも同じように誠意を見せないとね。うんうん、少し考えてくる。新入りさん、ちょっと待ってて。すぐ終わるから。オイラたちは新入りじゃないぞ。はぁ、仕方ない。この辺りを散歩でもしながら彼女を待つか。 OK、Just for investigating. A board used for hanging Wang Sheng Funeral Parlor's wooden tiles. Okay, all the tiles should be blank. In which case, the characters on the back of the tiles must be the special offer. So behind this door is Wang Sheng Funeral Parlor. It looks far more ordinary than the director made it out to be.あなたたちは同志の紹介できた新入りですか？いやいや、オイラたちはただ王城堂とフータオに興味があるだけで新入りなんかじゃないぞ。なるほど。それならあまり興味を持たれない方がいいですよ。一般人が多くを知りすぎてしまうのはあまり良くないことですから。何を知り何を知るべきでないのか。同志、あいつに節度なんかあるのか。そろそろいい時間だ。フータオを探しに行こうぜ。うん、決めた。こう書いてちょうだい。王城堂期間限定割引。1個買ったらおまけが1個、2個買ったらおまけが3個。どんどん増えるよ。うんうん、これでよし。以前の薄暗い広告と比べたら大違い。これならきっといける。ファーメンファッジー、ハン同志、葬儀ってそもそも薄暗いものじゃないですか。それじゃあ目立たないからダメ。どうして王城堂に目立つ必要が。まあいいか、これで。抵抗することを諦めたみたいだな。よし、私たちも出発しよう。新しい商売のために。私たちってオイラたちも入ってないよな。 I'm kind of used to this by now, Paimon. 他に誰がいるのよ。周りに変な人でも見えてるの。まあいたとしてもあなたたちには見えないか。最後の一言はなんだよ。脅かすなよ。 Paimon's such a scaredy cat. ごめんね、冗談だよ。あなたたちが見えないものはここにはいない。少なくとも今は。It's good to think before you speak. そう固く考えないで。私からすればみんな死を恐ろしく考えすぎなんだよ。人は痛みや後悔、死による別れを恐れている。その心の傷を埋めるために人は死に対する幻想を想像した。そう、例えば幽霊とかね。確たる証拠もないのに今では大っぴらに話すような話題ではなくなっている。もし私まで忌避するようになったらそれこそ王城堂の終わりよ。 But I've seen a ghost twice actually, I think. お、どんなやつだった？想像よりも友好的で話が通じたでしょ。そうでもなかったよな。結果的にはオイラたちに怪我はなかったけど。I think they were both children too. じゃあ、あなたたちが遭遇したのは相当厄介なやつね。ただの幽霊に人を傷つける力はないもの。王城堂の仕事は生と死の境界を維持すること。これには一般人が抱く死や幽霊に対する認識を正すことも含まれてるの。簡単に言えば、教会が見えない人たちをそれらから遠ざけてあげることね。
つまり一般人にとって一番いいことは幽霊を信じることも知ることもなく過ごしてもらうことなの。だったら怖い冗談で人を驚かすなよ。 I'm pretty sure she does that because it's fun. そんなに怖かった？ただ単に冗談で片付くものばかりだってことをみんなに早く理解してもらいたかっただけなんだけど。 That's why people think you're weird. そんなに真面目に聞いてくれるなんて思わなかったよ。でも大丈夫、私についてくればおのずとわかるはずだから。さあこっちだよ、そろそろ出発しよう。同種、ロー兄貴のことをくれぐれも頼みます。 Who's Big G? ロー兄貴？誰だそれ。リーウェイに来てもう結構経つけど、そんな名前のやつ聞いたことないぞ。なんでもないよ、以前モーに頼まれてたことすぐに解決するから気にしないで。オイラたちどこに向かってるんだ？重要な潜在顧客のところだよ、ついてきて。ここにあるのは君たちは？こんにちは、私は往生堂の道主フータオ。往生堂の人がなんで僕のところに？いいえ、大した理由じゃありません。最近体の調子や具合が悪いなんてことはないですか？もし具合が悪かったらそれは一大事、病の予兆かもしれません。フータオ、ストップ。人は健康でいる時ほど命がどれだけ脆いものなのか想像がつかないんですよ。だから予兆があったとしてもあまり重要視しません。何を言ってるのかさっぱりだよ。僕は健康だし幸せだ、何も不自由はない。もういいだろ、帰ってくれ。 Oh, that was actually nicer than I expected. あれ、どうして怒ってるんだろう。私はただ健康の重要性を話しただけなのに。 I'm pretty sure it wasn't... でも、yeah. 往生堂の道主がそれを解くのはちょっとおかしいだろう。 Yeah. Near's client number two. 君たちは誰だい？今忙しいから手短に話してくれ。こんにちは、往生堂に何か依頼はありませんか？往生堂？別に必要ないかな。まさか押し売りに来たのかい？随分と考えなしなやり方だね。Press is pretty mean but true. そうです、一つ一つのサービスを一人一人の元までっていうのが今の流行りだと思ってましたが。 Bring the service to the customer as a funeral parlor. いや、サービスが特殊な場合あまり良くないんじゃないか。まあとりあえず他を当たってくれ。また失敗か。はあ、まあいっか。これで成功したことあるのか。 I don't think it does, Paimon. I really don't think it does. あなた往生堂の同士よね。悪いけど他を当たってくれる？まあまあ、少し話を聞いてください。最近新しい割引サービスを開始したんです。ほら、古いものを捨てないと新しいものは使えないって言うじゃありませんか。終わりというのは新しい旅の始まりでもあって。 The best way to start off in style on the other side. ヒヒ。これ以上しつこいと戦艦軍を呼ぶわよ。わかりました、わかりました、落ち着いてください。 She looks so mad. でも往生堂はいつでもあなたをウェルカムですか。 Oh, it's your distinguished patronage. Oh my god. まだ諦めないのかよ。 Tough crowd. あれ、私を慰めてくれてる。ありがとう、やっぱりあなたたちが一番私のことを理解してくれてるのね。いや、ただこれ以上付き合いたくないだけなんだけど。 Enough business development, please help me find someone. 業務開拓？ん？業務開拓？
もしかして私が業務開拓のために回ってたと思ってる？ What was it then? 違うのか？じゃあ単に迷惑をかけて回ってただけか？違う違う。業務開拓は冒険者協会との商談でもう終わってるの。 Then what was this about? ここに来たのはモーのための人探し。さっき言ったアロー兄貴覚えてる？Rings a bell. 実はね、モーが探してるロー兄貴はこの世をさまよう人の魂なの。 Oh, it's a ghost. さっき会った3人はロー兄貴が取り付くかもしれない標的。でも会った感じ、霊の気配は感じられなかった。だから適当に話をして早々に切り上げたってわけ。 Oh my god, I wonder what business development looks like. なんでもっと早く言ってくれなかったんだよ。オイラはてっきりお前がその健康かそうじゃないかを見ただけで判断できる超能力者かと思ったぞ。 That's a nice way of putting it, Paimon. ん？そんな能力は私には必要ないって。医者じゃあるまいし。まさか王城堂が病気で苦しむ人をわざわざ助けるとでも思ってたの？Maybe the other way around. Or maybe you're just gonna wait. 遠回しにひどいこと言ってるぞ。まあ、遠回しに言ってる気なんてお前にはさらさらないんだろうけど。まあまあ、とりあえず王城堂に戻ってから詳しい話をしてあげる。ロー兄貴のことはもうと深く関係してくるからね。Okay, back to the funeral parlor it is. もう帰ったよ。残念だけど、ロー兄貴は見つからなかった。そうですか。困りましたね。探せるところはもう探したはずなのに。ロー兄貴って一体誰なんだ？そうだな。一から説明しよう。俺の実家は無謀の丘の近くにあってな。小さいその中の一人がロー兄貴。特に俺と仲が良くていつも遊んでいた。けどある日突然不慮の事故で亡くなったんだよ。Oh, man. そのことがずっと忘れられなくてな。今も時々俺は無謀の丘に足を運ぶんだ。だがこの前無謀の丘から戻ってくると体に違和感を感じたんだ。そして毎晩夢の中にロー兄貴が現れるようになった。それで思ったんだ。もしかしたら本当にロー兄貴が何かをしているんじゃないかって。Sounds like a tall story. ただの予想だし証拠はないが、どうにも落ち着かない。考えれば考えるほど不安が募る。幼なじみの友達がもし悪鬼にでもなっていたら、そんなのどう受け止めればいいんだ？彼はそれが原因で王城堂に入ったの。だからこのことに関しては給料も受け取ってない。でもモーの心配が的中する可能性はあるの。だって鬼の霊が現世をさまようことは時々あるからね。 She sounds very serious here. でも悪鬼は言い過ぎかな。私ですら滅多に悪鬼なんて見ないもの。けどロー兄貴の危険性を否定する材料にはなりません。あいつが誰かを傷つける姿を俺は見たくないんです。まあこんな感じ。ロー兄貴が見つかるまでもうは仕事に身が入らないの。さっき私たちが訪ねたあの人たちもその数人いるモーの幼なじみでね。ロー兄貴がその中に潜んでるんじゃないかって睨んでたんだけど、ハズレだったみたい。無謀の丘を探し、あいつらのところも探した。これで手がかりが全て途絶えた。ごめんください。王城堂の方ですか？僕は落星と言います。最近具合が悪くて何かにまとわりつかれてる気がするんです。先日友達と無謀の丘で肝試しを行ったんですが、帰った後に倒れてしまって、それから毎晩悪夢を見るように。医者に診てもらいましたが原因は何も分からずじまいでして。 Probably big G then. 僕きっと呪われたんです、魔人に。 I mean,
Maybe just a ghost, but... Ah, so desu ne. Atari, majin ni norowarete masu. Sore mo yaboi kurai ni. Okay, okay, okay. Oh my god, that face. Anata mo shitte masu yo ne. Majin sensou de shinda densetsu no majin ga kono yo ni kutsuu o motarasu noroi o kaketa tte iu. この呪いを解かないと小僧ロップが弾け飛んで凄惨な死を遂げるとかなんとか。 Okay, I think we need to calm down here. You're not... I don't think this is gonna happen to you. Come on. 伝説にあった呪いの症状と今の僕は同じなんです。無謀の丘、呪い、いや、これは呪いじゃなく多分ロー兄貴が。I think Hu Tao's formulating some form of trick here. お前にだけは言われたくない。お嬢堂はこういった鬼とか魔人のことに詳しいんですよね。助けてください。私にだくありません。いいですよ。問題ありません。私に任せてください。でも呪いを解くにはそれに適した場が必要です。準備しないといけません。新入り、あなたの手が必要だから、私と一緒に来て。俺も一緒に。あなたはまず彼に噴光駆除を行ってあげて。前に教えたはずだよ。準備ができたら、私のとこに来て。これが終わったら、またロー兄貴のことについて話そう。わかりました。じゃあ、私たちは行きましょう。Wow, and it's raining too. Talk about ominous. Na, koso koso shite nani o suru ki nan da? Nani mo shinai yo. Tada koko de matteru dake. Ha? Nothing. Masaka, majin no noroi toka hontou ni shinjiteru no? Anna mono tokku ni nakunatteru yo. So why are we here? Ano futari o mita desho? Hitori wa jibun ga noroi ni kakerareta to. Mou hitori wa...自分の友達が悪鬼になったと思い込んでる。それで二人とも人の話を聞き入れられない状態になってる。はあ、だから言ったの。一般人は何も知るべきじゃないって。Oh yeah. Now it makes sense. こういうことで冷静さを失う人をたくさん見てきた。あの人たちを落ち着かせるためには、あの人たちが思い込んでいるものを見せてあげるしかない。鬼を信じてる人の目の前で。鬼を退治する。子供をあやすのと同じ感じか。How old are you, Paimon? どうしていきなりそんなことを聞くんだ。それより、なんでみんなに本当のことを言わないんだ。そっちの方が気になるぞ。そんなの、真実を告げても事態が良くなる保証がないからに決まってるでしょ。That's true.教会に近づいた人を離れさせる。心理的な問題は心理的な手法で対処するのが一番。それもそうだな。じゃあ呪いのことはどういうんだ？夜叉の歴史って聞いたことある？ I know just some bits and pieces. その昔、彼らは魔人と激しく戦った。魔人は敗れたけど、恩差はずっと残り続けた。Okay, so basically Shao. その恩差が疫病となり、人々を蝕んだ。人々はそれを魔人が下した呪いだと信じて疑わなかったの。たくさんの命が疫病によって奪われ、死んだ体を媒介に疫病はどんどん拡散していった。後になって人々はやっと疫病の拡散を阻止する方法を見つけたの。空気を浄化し、死骸を焼く。そして初めてそれを行ったのがこの往生堂の創始者なの。Oh, so that's how they began. そうだったのか。うん。それから何年か経ち、疫病は完全に消滅した。同じような出来事を往生堂は何回も処理してきた。そのおかげで DAU への生と死の均衡を保ってきたの。We're currently in a similar phenomenon in...Real life right now. 簡単に言えば、私たちは森人。人々を見守り、人じゃないものも見守る。
That's what you meant by guarding the border? だから、呪いは全部気のせいなの。もちろん、昔本当にあったことも一般人には絶対言わないけど。少しここで待ちましょう。後でこの地脈沈石を使って一芝居打つから。やっと来ましたか。ちょうど今準備が終わったところですよ。見てください。これが邪を払う特殊な装置。あなたの体から呪いを吸い出し具現化します。危険は及ばないから安心してください。この旅人さんは百戦錬磨の実力の持ち主だから。The worried look on his face right now. You failed to mention we'd need to fight. あ、そうだった。言うの忘れてた。まあ大丈夫でしょ。これで本当に解決するんですか。どうしよう、信じろ。あの人は性格こそ変わってるが、やるときはしっかりやる。A weirdo. ちょっと、変わってるなんて単語で私を語らないでよ。少なくとも天真爛漫で無邪気って言って。Disarmingly different is better. とりあえず早速始めましょう。心理装置を起動して。Okay, let's do it. 創生の術。異形を見届けよ。どう？呪いが払われた気がしませんか？します。これ以上にないすっきりした気持ちです。すごくすがすがしい。 I'm pretty sure it's just the adrenaline of watching that fight. ありがとうございました。それからそこの旅人さんも、あなたたちが助けてくれなければ私は呪いで死んでいたでしょう。Sure, buddy. Anytime. じゃあ今ならもう行っていいですね。てってて、騙されました。はあ、何ですか？一般人にはわからないでしょうけど、これはただの地脈沈石で魔物を引き寄せるものなんです。 Also, that was a very cute、sound that she made. I just wasn't able to react to it in time. Okay. あの魔物たちも呪いの具現化じゃなくて本物の魔物です。あれれ、おかしいですね。何もしてないのに具合が良くなるだなんて、なんででしょうね。まさか実は呪いにかけられてないってこと。ではどうして病気に。 Why were you? 風邪をひいたか、食あたりか、はたまた心理的なものか。私的には最後のやつがよくある原因だと思いますよ。まさかそんなことが。こんな原因思いもしませんでした。とにかくありがとうございました。礼には及びませんよ。これからはそんなに疑心暗鬼にならないように。私も毎回こんな方法できませんから。人生とは短きもの。生きているうちに生を謳歌してください。 I wasn't expecting that she'd reveal it actually. その一言は少しモヤモヤしますが、では僕はこれで。ご迷惑をおかけしました。どうやらロー兄貴が原因じゃなかったんですね。少しほっとしました。しかしロー兄貴の行方がわからない以上、事態は変わっていません。一段落しましたし、引き続きロー兄貴を探しに行きませんか。その必要はないと思うよ。だってもう本人が来てるから。ロー兄貴。あの、ごめんなさい。お邪魔だったかな。 Okay, I thought he would be bigger than that, but okay. あれがロー兄貴？なんで子供なんだ？幽霊だもの。当時の姿のままなのは当然だよ。ロー兄貴って名前とのギャップが大きすぎるんだけど。 Yeah, I thought G meant guard for like friggin' ruined guard. 王城堂に連れて行こう。やるべきことがたくさん待ってる。 We're probably gonna be passing him over to the other side, huh? Let's go. 予想外のことばっかで、おいらもうついていけないぞ。
So Big G's not an evil spirit. そこは私の想像通りだったね。前に言ったでしょ？この世に悪鬼なんてそういないって。彼は何かのきっかけで無謀の丘を離れ、そして何かが原因となり戻れなくなったんじゃないかな。なんかその説明無理やりすぎないか？実はそうなんだ。It's okay, Paimon. さすが私。僕はただ友達が元気かどうか気になったから理由校に来たんだ。悪いことやいたずらなんかしてないよ。人を驚かすなんてことも絶対にない。前に無謀の丘へ肝試しに来た人がいて、その人が理由校から来たのを聞いたから、その人の後をついて行ったんだ。Oh, so that's why that other guy just, you know, felt scared and all. Big G did follow him. あのかわいそうな落星だね。どうりで誰かにまとわりつかれてる気がして、悪夢を見てたわけね。え、ま、僕気づかれてた？じゃないと、あんなに怯えないでしょ。Why didn't you come looking for Meng sooner? そうだぞ。フータオとモーが必死に探してたのに。実は僕、リーエコーに来たことなかったから、道に迷っちゃって。みんなの。ああ、そういえば、ロー兄貴は小さい頃から方向音痴だったな。俺たちがいなきゃ、自分で下山もできないくらいに。そんなしょうもない理由だったのかよ。Pretty much。幽霊は飛べるだろ。飛べば道が見つかったんじゃないか。怖いんだ。高すぎて怖い。ああ。うんうん、そうだった。小さい頃山から下を見るのも怖がってたな。Okay, so a ghost that's afraid of heights and afraid of flying, sure. お前、やっぱり全然変わってないな。Good thing they didn't call you tall G. 人前に出ちゃダメだって知ってたんだけど、理由校は人が多すぎるから。どこかに隠れるしかなかったんだ。ただその時この地脈人石に引き寄せられてここに来たの。お前が悪鬼になってなくてよかった。本当に良かった。私の専門家としての判断を信じてって言ったでしょ。さてと、あとはこの迷子を無謀の丘に連れて行ったら全部解決だね。ですがさっきあいつは友達を見に来たと言ってました。多分俺だけじゃなくて、正吾、キキ、宗氏の3人のことも。Okay, so it's those three from earlier. じゃあそれなら、ロー兄貴の願いを叶えるために送別儀式でもやろっか。私とモーはロー兄貴を無謀の丘に連れて行くから、あなたは幼馴染の3人から自身を象徴するものをもらってきてちょうだい。みんな友達なんだし、直接ここに呼べばいいじゃないか。それかロー兄貴を連れて行くとか。それはダメだよ、驚かせちゃう。 That's true. 一般人は関わらない方がいいって言ったでしょ。知らないことは知らないままでいいの。だから物をもらいに行くとき、このことがバレないように注意してね。本当にフータオが言ったやり方でいいのかな。でもまあその方がびっくりさせずに済みそうだもんな。 Wonder how we're gonna get these keepsakes. だっただ。こんにちは。オイラたちのことを覚えてるか？君たち悪いけど、王城堂に厄介になることなんて本当にないんだ。Meng said that he's an old friend of yours. ああ、僕とモーは幼馴染でよく遊んでたよ。でも、なぜか彼は王城堂に入ったんだ。正直言って、あそこの同士は変わった人なのに。Peculiar is putting it lightly. まあ、彼には彼なりの理由があるんだろうけどさ。だって僕たちの中で彼だけがまだロー兄貴のことを。そうだ、ロー兄貴のことは彼から聞いてる？うん、全部聞
いたぞ。じゃあさ、もし仮にロー兄貴に何か一つ物をあげられるとしたら、何を選ぶ？仮にいたぞ、本当に渡せるなんてことはないからな。typical Paimon. そうだね。僕だったら彼のために料理を作るかな。彼は辛いものが好きだったんだ。通常の何倍も辛いジョジョジーが大好物でね。Man, I'd like some extra spicy Julian chili chicken myself. そうだ。もし絶運の唐辛子を持ってきてくれたら作ってあげるよ。小さい頃に食べてた味だからきっと喜ぶはずだ。わかった。少し待っててくれ。I have them now, don't worry. これなら足りると思う。じゃあジョジョジーを作ってくるよ。君たちは他の人のところにも行くんでしょ？他の人のが終わったら僕も料理を渡すから。おお、分かったぞ。じゃあ後でな。あれ、どうして知ってるんだ？ Yeah, how did he know? また君たちか。宝生堂の商売には興味ないと言ったはずだが、紹介なんだ。お前たち友達だろ。ああ、それは確かだが、そういえば最近王城堂に入ったと聞いたな。理由は大方察しがつく。俺たちの幼馴染だったロー兄貴のことが原因だろうな。そう簡単に納得することはできないと分かってる。過去を忘れるっていうのは容易なことじゃない。俺もそうだった。それで君たちはロー兄貴のことでここに来たのか？鋭いな。まだ何も言ってないのに。Are they talking amongst themselves, discussing about Big G? これでも商人なんでね。人の機敏に関しては敏感なんだ。皆は俺のことを鈍感だと言うが、この商売を続けているうちにそれも少しは改善できた。最初の頃はヘマばっかしてたがな。これを君たちにあげるよ。これは俺たちが小さい頃夢見てた豪華なおもちゃ箱だ。その頃は金がなくて買えなかったが、今は商売がうまくいってこういう箱を何十個だって買える。昔の夢も叶ったかな。うわ、これがお金持ちってやつか。ダウンパイモン、ダウン。俺にとってそれは思い出の象徴でもある。それを夢見ていたからこそ今の俺たちがあるんだ。そうだ、見たところ俺の次はショウゴとソウシのところに行くんだろう。うん、ショウゴにはもう会ったから今からソウシのとこに行くところだ。おお、ソウシなら後で飛雲の丘の空中通路で会う予定だ。不当に向かう階段の上だな。俺は少し用事を済ませてから行く。え、last one? Oh, they're all here. あれ、お前たちも来てたのか。一緒に集まって昔話をしてるんだ。僕たちの長年の習慣だよ。俺たちの故郷は災害のせいで崩落した。帰るところがもうないんだ。だから二人から聞いたわ。自身を象徴するものを探してるんでしょ。私は今リーウェ校の小刀職人をやっているの。私を象徴するものはその小刀くらいね。先日何個か高品質な不浄の石片を手に入れたの。それが不当の倉庫にあるわ。もう管理員に話は通してあるから、悪いけどそれを持ってきてくれないかしら。どうやら説明する必要もなかったみたいだな。早く持ってこようぜ。こんにちは。オイラたち、ソウシの代わりに浮上の石片を取りに来たんだけど。ああ、聞いてるよ。すでに記録もしてあるから問題ない。浮上の石片はあそこの箱の中だ。探してみてくれ。
何をしてる。ここじゃないな。この海を見てる。他のところを見てみようぜ。また石を作りたくなった。ここじゃないな。他のところを見てみようぜ。宗師が言ってたのはこれだな。これを持っていこう。 There we go。 お疲れ様。やっぱり申し分ない品質だわ。少し待ってて、もう最後の仕上げに入れるから。よし、これでできたわ。小塔の中に私たち5人の名前を入れたわ。毎年行われる回答祭でも名前を入れた小塔を一つ用意してるのよ。 That's so sweet。 この先どんなことが起ころうとも、たとえ歩む道をたがえようとも、この習慣が続く限り私たちは変わらない。ロー兄貴のことはこれ以上何も聞かないって、さっき3人で相談して決めたんだ。もしそういう機会があるんなら、俺たちは元気にやってると伝えてくれ。Yeah, they have a good idea of what's going on then. それから、昔に言ったことはもう全部実現したっていうのもな。And I won't press you on the things you once spoke of.こんなにいい友達を持って、ロー兄貴もきっと喜んでくれるな。 He is quite lucky. 全部揃ったから、無謀の丘にいるフータオのところに行こう。 That's so nice. Having friends like that. なんだな。 Not that I don't, by the way. But yeah. Friends are awesome. Alright, they're here. Let's go.戻ってきた。想定してたよりも早い。パイモン、バレてないよね。オイラ、そんなに信用できないか。Yes. 冗談だよ。別に大丈夫。自分たちを象徴するものをくれたということは、多かれ少なかれ感づかれてるだろうし。でも幽霊や亡霊に関しては何が起きてもおかしくないの。彼らがそれ以上追求してこない理由はそこにあるのかもね。もし後々何かに付け狙われることになったら、その時は一線を越えることになる。I can't tell if you're serious anymore. 生と死の境界を維持する。往生堂にとって一番重要な仕事だもの。普段よりも真面目になるよ。Yeah. At least she's very serious about her job.オイラたちはもう特例なのか。境界を越えても大丈夫なんだな。もちろん、あなたたちを巻き込んだ以上、もうと同じように何も隠すつもりはないよ。これから行く場所で何を見ても何があっても驚かないでね。 Oh boy. I think we're gonna be able to play Hu Tao then. In this section. そこは生と死の境界にある場所だけど、ただの平凡な地。一つ特別なところを挙げるとすれば、人々に知られていないってところくらいかな。本当に、本当に驚かないでよ。じゃないと、後であなたたちの記憶を消さなきゃいけなくなるから。Okay. 行こう。お互いのためにも肝に銘じておいてね。Are you okay, Paimon? You look very scared. なんか怖いな。でもここまで巻き込まれた以上、最後まで付き合おうぜ。Ordinary place. Let's go. Totally ordinary. Nothing bad's gonna happen.死に最も近い場所。でも伝説に謳われる地獄や冥府とかじゃない。ただ単に地脈が入り乱れているだけの場所だよ。深呼吸して私についてくれば大丈夫。送別儀式の会場はすぐそこだから。この模様どこかで見たような。
決められた位置に立つことで完全な形を確認できるはずだよ。うん、前にやったのと同じだな。なんだか穏やかなところじゃないな。教会が教会と呼ばれる理由、それは超えちゃいけない存在だから。なんて言うんだっけ、儀式か。その流れで出てくる単語じゃない気がするんだけど。That's a lot of damage. 行こう。 Like that is a lot of damage. そういえば、冒険者協会の冒険者は物置が得意だよね。適切なものを適切な場所に置く。破壊とか元素反応とかでドカーンと。何かヒントを伝えようとしてるのか？That is so much damage. Like, holy crap. What's her staff? Is it the staff of Homa? Oh my god, it is. Okay. That is. It's like the same thing. But it's a little bit different. I don't know.周りとか前の方を調べてみようぜ。Interesting. ここはさっきと同じところじゃないか？ Yeah. はじけだ！行こう！ We're moving in circles, aren't we, huh? どういうことだ？俺たち本当に進んでるのか？ Yeah, ずっと元の場所に戻されてるみたいだ。ずっと同じところに戻されてる。きっと機動省の仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか。まあまあ、数が足りないなら何週間もあれば足りるんじゃない。 Few more times. Okay.そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか。まあまあ、数が足りないなら何週間もあれば足りるんじゃない。That's the same dialogue as earlier. So, which means...It's likely that the solution to this puzzle is now apparent.
So this time I didn't deposit the spirit immediately. Let's see if we can take it with us. And if it duplicates, then we win. Otherwise, I don't know what we're gonna do. This might be a race against time. We don't know for how long the spirit's gonna last. Hopefully it doesn't expire. Because that would be annoying. Yeah, looks like it. Let's go. That's the solution. ずっと同じところに戻されてる。きっと、きだしょうの仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないのね。There we go. わざとそういう風にすることで勝手に入ってきた人を驚かせて近づけさせないようにしているの。もう変なものは出てこないよな。うん、あとはここから飛び降りるだけ。あ、OK、 that's huge。 Are we gonna do an Assassin's Creed? Sure.の会場へ。私たちの目的地はもうすぐそこだよ。興奮してると思うからいつも通り話したり見たりしてて大丈夫。すぐにここがどうってことない場所っていうのがわかるから。わお。あなた方は客人？すみません、めったにお目にかかれないもので、フータオさんが連れてきた人たちみたいですので、私も安心しました。この場所は何もなく、おもてなしはできませんが。 Who are you? ランケイと申します。ここである人を待ち続けてもうどれくらい時間が経ったのかも分かりません。待つことは気が遠くなることですが、散歩をしたり他の人と話をしたりすれば少しは気が楽になります。Who could you be waiting for, huh? 待ち続ければ会えるのでしょうか、それとも会えないのでしょうか。もしあなたにも大切な人がいるのなら、ここで待つなんてことはしない方がいいでしょう。私は待つことしかできませんでしたので。 Damn. You are Jumi. シールか、奇遇だな。俺もだ。こんな綺麗な景色が広がってるなんてな。俺はてっきり暗くて寒くて方向すらわからない場所かと思ってた。ここは気持ちを整理するにはもってこいだ。もともと期待していなかったからかな。So this is basically the afterlife then, or probably purgatory.そういえば最近チョウさんに会ったか。あいつか、もうそろそろだと言ってたのを聞いたよ。 Yeah, it's kind of like purgatory then. それはいいことだ。これからあいつはどこに行くんだろうな。気になるならわしたちも行ってみるか。また今度な。今もう少しここにいたい。また怪盗祭の時期か。いつの日か塔を見に行けたらいいな。塔がなくても願い事はできるよ。お母さんが教えてくれたの。大声で願いを言えば将来きっと叶うって。大声で？それは恥ずかしくない？誰かが先にやってみんなが続けばお前も恥ずかしくなくなる。そうだそうだ、ショーゴ先にやってよ。僕はいつの日か食べきれないほどのご飯とお菓子がある大きな料理屋を開く。毎日ジョジョジーが食べられるように。Same.
けかよ。笑うな。そっちはどうなんだよ。もちろんお金を稼ぐことさ。たくさん商売をしてたくさんお金を稼ぐ。お金があれば何でもできる。こんないいことはないだろう。そうだな。お金があればあの高いおもちゃ箱だって買えるんじゃないか。買うなんてもんじゃねえ。一人一個ずつ、いや一人何個でもだ。 So those two people actually fulfilled their dreams. Huh. Their dreams came true. じゃあ父が大商人になったら私はお金を稼がなくてもいいってことね。いやいや、お金を稼ぐのは大変なんだ。俺だけに頼るなよ。私は大きな名称の塔を作りたい。小塔作りも学びたい。将来は最も腕の立つ職人になるの。 Okay, so even Kongzi, she also fulfilled her dream, sure. そうだね。そうなったら林栄校に行かなくても小塔を飛ばせる。それでモーとロー兄貴は？僕は、あ、一番肝心なところで消えちゃったぞ。懐かしいな。あれが俺たち5人の揃った最後の解答祭だった。時間が経ってみんなこんなに大きくなったんだね。あの時言ってた願いは叶えられたかな。They have. We can prove it to you. 3人に会ってきて、それぞれ自分を象徴するものをもらってきたぞ。ショーゴは料理人に、キキは大商人に、ソウシは小刀職人だ。そうなんだ。Big G. あの時言ってたことはずっと俺たちの心に残ってる。何が何でも叶えるという約束だ。とりあえずこの塔を飛ばそう。ちょっと空気を読んであげてよ。 I know 彼らが話してる間は遠くでそっと見守りましょう。僕たち5人の名前が書いてあるよ。よかった。そうだ、さっき毎年塔を飛ばしてるって言ってたけど、そこに書かれた名前も多くなっていってるの。例えばショーゴの子供とかキキのお嫁さんとか。実はいい知らせがあってな、キキはもうすぐお父さんになるんだ。あいつ最近はそのことでいても立ってもいられない様子でな。鈍感だったのに、いいお父さんになれるかな。いやいや、今は頭が切れるぞ。詳しく話すとだな。 OK。 空気が読めないってお前に一番言われたくないじゃん。Your scope of work is nothing like I imagined。 そう？目的が達成できるなら家庭なんてどうでもいいでしょ。前にも言ったけど、往生堂が最初に行ってたのは葬儀じゃなくてお医者さんみたいな仕事だった。魔人戦争の時期は死体の山、おびただしい数の霊、蔓延する疫病、すなわち死が私たち聖者の世界を蝕んでいた。その時に往生堂ができたの。弱々しい人間という身分で長い時をかけ死を追い返した。大きな代償を払ってきたみたいだな。それからまた長い年月が経ち、リーユエコーは栄えた。人々は名誉とモラを追い求め、やがて狂気に達した人が死の遺産に触れた。魔人の残滓が人の世を壊したの。具体的なことは省くけど、それは生という自滅と死という終焉でもあった。それからすごく長い時を経て、やっと均衡が整い、
境界を保てるようになったの。そのおかげで、あなたたちが見た今のリーユエコーがある。今の王城堂と、私もね。You reveal a bit more? ダメ。あなたは本当に好奇心旺盛だね。忘れないで。知らない方がいいことは、知らない方がいい。どれだけ理解できてるかは、あなたたち次第。私からしたら、何も知らない方が楽だけどね。Maybe it is for the better. Maybe that's also the reason why Zhongli chose to be a consultant here. It kind of suits him now. この時代は恵まれてるよ。生と死がこんなに平和に寄り添ってる。こんなの当たり前じゃないんだから。そろそろ時間だね。行こう。彼らを始まりと終わりの地へ送らないと。それってどこのことだ？私たちが初めて会った場所。適当につけた名前だから気にしないで。どう兄貴、満足できたかな？もし何かのきっかけでアッキーになったら、その時は容赦なく滅却するけど。しないしない、こんなにしてもらってもう大満足だよ。みんなが元気にやってるのが分かって本当によかった。お前たちにも感謝しないとな。ある意味俺の夢を叶えてくれたんだ。さっき言ったことはあなたも同じよ。もうもしまだこれ以上くよくよするようなら覚悟してちょうだい。いや、そんな笑いながら怖いこと言わないでくださいよ。じゃあ最後の最後にロー兄貴に一言言ってあげて。またな、ロー兄貴。違う違う、またなはダメ。行ってらっしゃいとかにしないと、またったら困るでしょ。 That is true. 大丈夫、僕はそっと離れることにするよ。ごめんね、僕たち二人が言った夢だけは叶えられそうにない。気にするな、どうってことない。安心していけ。うん、みんなのことは忘れない。それじゃ。 Goodbye, Big G. 行っちまったな、はあ、なんだか人生の一大事を成し遂げたみたいで心が空っぽな感じだ。さっき言ってた二人の願いって？お互い家庭を築いたら、家族みんなを連れて解凍祭を過ごす。だから俺はあいつらが羨ましいんだ。あいつらはもう夢を叶えたが、俺の夢はもう一生。 You still have a lot ahead of you, buddy. Don't worry about it. そうだそうだ。それに誰だって死ぬ日はいつか来るものなんだから。Come on, Hu Tao. Why? 生きているうちにしっかり生きて、やるべきことをやってから会いたい人に会う。それもいいことだと思わない？ Oh, that's strangely wholesome. ありがとうございます。とにかく、もう無謀のお金は戻らないと思うから、しっかりと気持ちの整理をしなきゃな。それじゃあ、この機会にどこか遊びに行ってきなよ。許可する。あ、もちろん今と同じく給料は出ないけど。待てよ、何か忘れてないか？ Oh yeah, you did promise that you'll help us in our search. お？教会に連れて行ったのは人探しを手伝うのも兼ねてたんだよ。その反応じゃ見つからなかったみたいだね。残念。惜しい惜しい。いや、ちっとも惜しくない。私もあなたたちが見てないところで探してみたんだけど、残念ながら何も見つからなくて。 Well, at least we know our sibling's not dead. Although, we already know that. これからも気には留めておくから、何か分かったらあなたに連絡する。適当
言ってるだけじゃないよな。えへへ、生きてる人を探すのは得意じゃないんだ。もし教会の向こうにいる人探しなら。縁起でもないこと言うなよ。安心して、その生きた人もしっかりと探してあげる。もういつになったら私の冗談に慣れてくれるの。Seems like being a funeral home director really suits you. 私にも私なりの理由があるから。理由？今日私たちが行った場所で見てきたものは、聖者の世界に執念を持つ死者たちなの。でも私はそこで歴代の同志を見たことがない。一度も。They were like what, mostly fulfilled or something? 往生堂の同志になることはきっと悔いの残らない正しいことなんだと思う。ああ、And that is it. Oh, it's Meng. Hello, Meng. もう帰ってくることはないし、もう少しここにいたいんだ。同志の言う通り、外で気晴らしするのもいい案かもしれない。そしてきっと新しい生活が始まる。Good luck, Meng. I wish you well. And that is it for this video. I hope you guys enjoyed Hu Tao's story quest. If you did, please smash that like button and the subscribe button, and maybe even that bell notification icon. Thank you all for watching, and I'll see you guys next time. Take care and bye for now.